てください。韓国を震撼させた史上最悪のデジタル犯罪 N 番部屋事件。モデルのアルバイト求人を装い巧妙に誘導、騙され脅迫された女性の裸の画像や動画が SNS 上にさらされた。10代から20代の女性を狙ったデジタル性犯罪の驚くべき手口と事件の全貌とは。もう逃げられないぞ。今回番組は事件を解決に導いた2人の女性に取材を敢行。チャットルームに潜入取材しました。捕まえてみろ、警察には絶対無理だ。デジタル犯罪の闇を暴き犯人を追い詰めた2人の執念とは。そいつが博士よ。10代の子たちだったらその何千人かの知らない人にさらされるのと、自分が知ってる学校の数人に見られるのとどっちが嫌だって言ったら、もう学校の方が絶対嫌なので、だから我慢してね、そこでもうこの時間さえ乗り切ればって思っちゃったのかもしれないですよね。普通に生きてたらそういう怪しいなっていうセンサーが多分低いかなって思うので、めちゃめちゃ怖いなって。しかも今みんなスマホ持ってるから、超怖い時代になっちゃったなって思いました。衝撃の犯人逮捕の瞬間は23日水曜夜9時から放送のワールド極限ミステリーで。